全身で命の文字を表現するギャグで有名となったゴルゴ松本さん。彼からはどんな仕事にも全力で挑んでいることが見ていて伝わってくるので応援しくなる存在ですよね。しかし2022年現在では仕事が減っているように見え、病気にかかっているのではないかと心配する声もあります。激辛料理を食べ過ぎて休養したという噂もあり、もしかしたらその影響かもと考えてしまう人もいるのではないでしょうか。今回はゴルゴ松本さんの現在や体調について、痩せたという疑惑に関しても調査していきます。それではお楽しみください。ゴルゴ松本のプロフィール。本名松本正彦、生年月日1967年4月17日、身長167センチメートル、出身地埼玉県深谷市、最終学歴埼玉県立熊谷商業高等学校、所属事務所渡辺エンターテインメント。第一章、ゴルゴ松本は2022年現在仕事が減っている、病気疑惑は本当、体を張って仕事に挑み、どんな時でも手を抜くことがないゴルゴ松本さん。彼のその姿勢は非常に印象的であり、好感が持てますよね。しかし、2022年現在では、残念ながらあまり、テレビで見る機会がないイメージがあります。出演情報などを調べると、全くテレビ出演がない月もあるようです。テレビ局側としては、キャラクターもわかりやすく、発注通りの仕事をしてくれるであろう。ゴルゴ松本さんは使いやすいはずです。なのに、なぜ使われないのでしょうか。過去まで遡って調べていると、彼が病気になるのではと心配する声も上がっていました。体調不良で仕事を抑えているのでしょうか？しかし、いくら調べてみても、彼が大病を患っているという情報は見つかりませんでした。そのため、おそらくは病気が原因で仕事量が減っている、というわけではなさそうです。仕事が2022年現在減っているのはコロナの影響。ゴルゴさんの現状について調べていると、興味深い記事が見つかりました。それは、彼がインタビューを受けた際に、コロナの影響で仕事が減っていると語っているというもの。内容としてはどちらかというと、テレビの仕事ではなく、講演活動に関する話がメインになっています。彼は2011年から、命の授業と銘打った講演を、全国で行っています。その仕事の依頼がコロナの影響で10分の1に減ってしまったようです。記事を見る限りでは、テレビ出演に影響している感じではありません。しかし、彼の現状に対して推測する材料にはなります。ゴルゴ松本さんの講演は人気であり、コロナ前は年間100本ペースで依頼を受けていたそうです。ということは、テレビの仕事が減っているわけではなく、講演をメインに仕事をしていたと言った方がいいでしょう。バラエティ番組にゲスト出演する際のギャラと、講演会でもらえるギャラを考えると、一般的にはよほどの売れっ子でもない限り、後者の方が単価が高いはずです。彼と事務所の戦略として、テレビはあくまで、忘れられないよう露出する場と考え、メインは講演会ではないでしょうか？そういった意味では、2022年現在のゴルゴ松本さんの本当の仕事量に関しては、テレビで見る機会があるかどうかで判断してはいけないのかもしれませんね。第2章、ゴルゴ松本が激辛料理の影響で休養したという噂は本当か。皆さんは、ゴルゴ松本さんが激辛料理に挑戦しているバラエティ番組、有吉ゼミをご存知でしょうか。この番組では、大食い料理や激辛料理に挑戦するという企画が、鉄板となっており、一時期は毎月のように彼が出ていました。しかし、しばらくゴルゴ松本さんの姿を見ない期間が発生します。ファンは、彼が激辛料理を食べ過ぎた影響で、休養したのではと噂をしていました。しかし、常識的に考えると、激辛料理の食べ過ぎで、休養ということは考えにくいでしょう。よほどのことがなければ、最もひどい状態でも、
胃潰瘍を発症する程度でしょう。もちろん軽い病気とは言いませんが、長期間休養するほどのものではありません。彼の公式 YouTube チャンネルを見ると、2022年現在においても激辛料理を食べていますので、医者から止められているという可能性も低いのではないでしょうか？おそらくは、休養という噂はスケジュールや、キャスティングの都合で、しばらく見かけなかったことから出た。噂である可能性が高いですね。第3章、ゴルゴ松本は痩せた。ゴルゴ松本さんのことを調べていると、痩せた。というワードが目に入ってきました。個人的にはそういった印象はないのですが、真相はどうなのでしょうか？2022年の画像を見ても、特に痩せている印象は受けません。概要欄に、ゴルゴ松本さんの YouTube チャンネルを、リンクで貼っています。直近の様子が気になる方は、ぜひそちらもご覧ください。彼が病気になって休養したのではという噂があったので、その影響で痩せたというワードが検索されるようになったのかもしれません。むしろゴルゴ松本さんは、中年男性にしては体型を維持されているように見えます。テレビに限らず、幅広く活動をしているゴルゴ松本さん。2022年現在は仕事が減っている印象があり、病気や激辛料理を食べ過ぎて休養したのではと心配もされていました。しかし、真相としては、メインの仕事を講演活動にしているので、テレビにあまり出ていないというところではないでしょうか？痩せたという話もありましたが、体調管理には気を使っているように見えますよね。たまにテレビに出て、普段は全国を駆け回り、命に対して熱意を持って伝えていく。そんな形での活動が、ゴルゴ松本さんに、一番合っていたのかもしれません。ご視聴ありがとうございました。